から怪しげなものが横切っているから釣れるのか。今時の8歳でもやんねえからこんな。すごい環境でやってるからね。あ、来た来ました。2ポイント目行こうと思ったんですけど、それどころじゃないですね。久々のなんだっけ、レッツだっけ、東京にもあったんだということでねこの東京にもあったらチャンネルもあれこれもう5年目6年目に入りますけれども何本目だ、7本目ぐらい。いや結構出してる。もっと出してる。次さちゃんとしたピンマイクとか買おうぜ今日何するんですか？今日はですね、なんか道端にあるね変なこの29の年になって早速ねちくわで釣るっていう、果たして釣れるのかっていうところをねやっていきたいと思います。全然伝わってない分かんないと難しいからね、次のシーンであそこに飛ぼう。はい、来ました。どこで釣ると思いますか？見てもあんな家ないからね、ここら辺じゃ。おお、めっちゃいる。餌はもうこんくらいでやっぱ先っちょにつけておくと、針の先端がねわからないようにね。しかも食べた時にそのまま針食べることになるもんね、先端の方がね。これもうね雷との勝負ですからね、こっち自然対自然なんで、これはね、自然の魚と自然の天候と戦ってるんで、こっちは静かにこうね流れが強いのとでかいのがいるんですよ。これ一番可能性あります。身をめっちゃでかくしてみるとか。魚じゃなくてザリガニが来ました。ここで放置してますが、ここら辺はね比較的流れが緩いんで餌が揺れないから餌を認識しないのかな。難しいね。さっきから怪しげなものが横切っているから釣れるのか。この暗闇がねミソなんですけど、もうちょい奥か警戒心が強いか、向こうが行った方がいいか。横を通るともう魚がすぐに使う、ビヨン平行いやまさかのね誰も見ていないところでひっそりと釣り上がった男がいます。一瞬で釣れたか。一瞬で釣れました。もうマジで警戒してないところでね、警戒してない時に落とし込むともう1投目でしょ。一発で仕留めることが大事なんだやっぱ。成果来ましたよ。これを元手に今日はね8倍くらいのサイズのバスをするんでね、こんな自然な遊びしてるやつもういないからな、今時の8歳でもやんねえからこんな。でもお前でかすぎると思うわ、ちっこいのも一回もこれでやって。あげようと思った時にあげるかかってたんかな。ギュッてやってその時にガッてやってつまよってんだけど、くっそーセンスがね。来た。そっちから今言ったよ。来たー。何それ。でかくおーっと来ました。ダメか。予告宣言来ました。来ます。来たー。さっきからねこういうことはめちゃめちゃあるんですよ。突然の雷雨です。関係なく釣ります僕らは。もうこんな感じね。天気ももう雷ゴロゴロ。何が何だか分かんないけど、もう釣れてんだから釣れてないか分かんない来るか。ここが釣れれば一番さ絵的には良くない？そうだよね、一番明るいし分かりやすいしね。あ、来た来ました。おーびっくりした。来ました雨の中。見てくださいこのズボンの濡れ具合で、めっちゃ食ってます。これは何の魚でしょうか皆さん。川むつかウグイじゃね？詳しい方教えてください。いや川むつかウグイや。でコメント促進しとんね。雨なんで帰りましょうかね。いやでももうちっこいの欲しくない？もっと行くか。このちくわをあそこに投げるだけです。今日3匹の絶好調のねプロがやってるから多分間違いないこれ。雨が降ってきても我慢してください。もうめっちゃ光ってるから。これカメラにも映るんですかね。めっちゃ光ってるから。もうすごい環境でやってるからね。さっきね配達のお兄さんに何してるんですかって真面目な顔で言われました。家族に話しかけられたな。さっきからもうね雷と車がバンバン通っててね、もうね恥ずかしいですよ僕ら。2ポイント目行こうと思ったんですけど、それどころじゃないですね。明るい釣りしたかったんですけど、僕も体びっしょりになった。やばいわこれ。これ無理だ。ちょっと待って、やばいマジでやばいこれもう靴下も終わったわ。今車戻ってきたんですけど、いやもうねもうシャワー浴びた後って感じですね。車の中ももうびちょびちょですよ。もうすごいからね雨が。雷もやまねえし釣りどころじゃないなマジで。でも今からまだ行くんでしょ。行きます。やべえ、家開けっぱで出ちゃってめっちゃ水入ってる。やばい。びっしょり？ねベランダ終わってる。瀬音行く？瀬音は無理や。行けんの？無理だよ。瀬音にコストの途中にあるけど。
時間大丈夫なの？そう21じゃない。21やったら別に全然いけるからね。まだ19時だから。今から買い物して、まあ、イオンで軽く食ってたらいいし。ああ。全然いけるから。全然このシーン撮ってるっていうか全然瀬尾との家とか言っちゃってるけど。